はい、本日はね、こちら1号機ね、波板を入れた、二次燃焼のバージョンでやっていきたいと思います。今日のテーマはね、砕いた布団ダンスをね処分して燃やすということなんですが、ちょっとね試してみたいアイテムがありまして、こちらです。ドン。ダイソーさんで買いました生き生きスタンド付き焼き網ってことでね、このような完成図になるんですけども、この上に置いたらね、仮面のね 100% 吸気口にしてるやつがさらに活かせるんじゃないかと思って使ってみようと思います。重さに耐えられるかどうかがねキーになってくると思います。まずは開けてね組み立ててみましょう。今日はね25度もあって暑いっすね。どうなってんすかね。じゃあ開封してみましょう。じゃじゃーん、こんな感じですね。あれ、これはこう使うのか。あれ、なんかもうちょっと暗雲垂れ込めてるぞ。大丈夫か。こうでしょうね。こうね。なんかちょっと安定感に欠けますね。どうなんでしょうか。一応ね乗せて乗せられないことはないんですがね、ちょっとやめときますね。重さとかね耐荷重考えてる製品じゃないから、ちょっとねぐらつきも気になるし、今日はやめときます。本来の使い方じゃないんでね、これ使えたらいいかなと思ったんですけどね、まあこういうこともある。別件で使います。本来の使い方で使います。はい、ということでね、葉っぱとか避けまして、このレンガ2つのね上に置いて、今回もねここで仮面からの吸気をねバリバリ取りたいと思いますよ。そうしますとね、上に火が昇っていってもこれに当たりますんでね、柿の木にねダメージが極力いかないという作りになっております。まだ蚊がいますな。燃えるかな。
しすごいね。
った燃えたぜちょっと。いいんじゃない。さあそろそろ終わりにしましょうかね。こんな感じです。いい炎でしょ、ね、これほっときゃねまだまだ燃えると思うんですけどね、ちょっとお袋迎えに行かなきゃならないんでね、これぐらいにしたいと思います。まあ今日はね片付けるとこはね、撮影しませんけどもね、また水をね例によってたっぷりぶっかけて完全に紹介したいと思います。それでは今回もご視聴ありがとうございました。